む真紅の霧がたちまち世界を包み込む。ホーム異変と呼ばれる悲劇が訪れたのです。この異変は二人の人間の少女たちの活躍により幕を下ろします。それから穏やかで退屈な日々が過ぎたある春の日、再び溢れ出した霧が世界を血の色にけぶらせ、何者も抗えない幻惑の檻に全てを封じ込めようとしたのです。悪夢の再来に気づいたのはあの少女たちと霧の湖に住む妖精。深く赤く立ち込める霧の最中に飛び込んでいくことになる三人は、まだその運命を知らないのでした。続くね。悪くなかったんじゃない、昨夜。ありがとうございます、レミリア様。物語るのは全てを知る者の務め。愚かな客人たちにも見せてあげましょう。それではお茶会の準備を始めます。もちろん戦いの備えも。この私とお遊戯しましょう。舞花走馬鏡。始まり。始まり、異変解決。私が行くしかないわね。異変解決といきますか。チュートリアル担当の霧雨マリサだ。これから遊び方を教えるぞ。しっかり覚えてくれよ。操作の確認をしてる。まずは基本左スティックか方向キーで移動だ。低速移動ボタンを押しながらでゆっくり移動することができるぞ。短い距離を移動するときや細かい移動をするときは低速移動がおすすめだ。ちなみに霊夢の腰あたりに出てるマークが当たり判定で、ここに弾が当たると撃墜されるから注意しとけよ。低速移動の時だけ当たり判定。次は攻撃。ショットは右ショットボタンで右方向に、左ショットボタンで左方向にショットを打てるぞ。敵は上下左右。次はスペルカードについてだ。スペルカードは使える回数に限りがあるが、広範囲にダメージを与えること。スペルカードボタンでスペルカード発動だ。
あと被弾室には結界発動ボタンで、結界ゲージは結界中は。それじゃあやってみるか。結界発動ボタンで結界だ。結界発動中は、次は弾幕結界発動ボタンで、結界発動後に左スティックか弾幕あたり画面にタップ、結界発動ボタンで結界が発動。結界発動中に左スティックか方向キーを押しながら、弾幕あたりボタンで弾幕あたりが発動するぞ。弾幕あたりで敵を倒すと、いつもよりも、その他にもアイテムが手に入ったりと、いろいろと結構弾幕あたりは弾を、敵の体力がかなり残ってる状態だと、弾幕あたりで体当たりしても、とりあえずこれも弾を吸収しない状態で、リリーに対して弾幕あたりで体当たりしてみてくれ。こういった一部の硬い、まあショット、これも実践してみようぜ。ショットを打って敵の体力を減らしてから、弾幕あたりで敵に体当たり攻撃をすると、弾を吸収しなくても倒せるぞ。まるっと、よく結界や弾、この弾幕あたりを利用することで、言葉だけだと分かりづらいから、これもやってみるか。結界や弾幕あたりで周りの弾を吸収してから、敵に体当たりしてみな。特にボ、よし、結界ゲージが、そういった場合、もう一つアイテムをけ、まあこれも放出結界ボタンで、放出結界が、放出結界を、とそん、あとは習うよ。移動、ショット、低速移動、スペルカード、結界と弾幕あたり、放出結界、いろいろ試して覚えるんだぞ。よし、教えてやっ、元凶は絶対あれかな。ゆっくりお茶でもって思ってたけど、お茶だけあってお菓子がないのなら、ささやかな楽し、それにしてもお高しと、またび、あれ、この湖って違う、霧でしかってこと、うん、んこれと、神社に来ないと思ったら何か企んでるわけね。しかって言って展開、余裕かな。そろそろ行けるかな。強敵は私なのよね。余裕かな。速やかに退場してもらおうかな。準備完了。これで決めるわ。無双封印。これで決めるわ。無双封印。行くわ。終了。速やかに退場してもらおうかな。やる気が出てきたわ。よくぞここまで来た、愚か者よ。出てきたよ。
はい。何のため息？空気を邪魔みたいだから行くね。ちょっとこれから言うセリフをちゃんと聞け。いいけど。よーい。みち。やお。迷ってなんかいないけど。いつも来てるじゃない。Sup, nigga? それに飛んでる虫っぽいのはそっちだと思うけど。ブーンって。Which game is this? M.O.G. Cowboy Hat Face。Azure Reflections。そうそう。で、あたいは虫じゃない。Fan Game。虫程度の行動原理しか持ってないのに。Yeah, this is not like an actual Touhou game. It's like a, I guess like a spin-off. I see. はいはい、その設定はもう分かったから。カップない。こんなのなくわ。これからは厳しくいくからね。こんなの生ぬるいのよ。油断したわ。これで決めるわ。無双封印ガンガン行くわ。これで決めるわ。無双封印展開余裕かな。超えちゃえ。ちょっとあたいも甘く見られたもんだね。油断するからよ。あたいは諦めないからね。勝って勝って勝ちまくってやるもん。しつこいわね。でもそういうところあんたらしくて嫌いじゃないよ。ふっ行くわ。そろそろいけるかな。的になる気はないのよね。うわそうだ。ふ
Looks difficult. Fucking suck. ちょっと甘やかしすぎたかな。これからは厳しくいくからね。 次はこうはいかないわ。パワーアップ。 こいつ。
落とし前はバッチリつけてもらうから。ちょっとは反省しなさい。あたいは諦めないからね。勝って勝って勝ちまくってやるもん。しつこいわね。でもそういうところ、あんたらしくて嫌いじゃないよ。 I'm playing on normal, by the way. Fucking suck. Nice. まあね、元気でよろしい。よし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 。ぐるぐる。夏疲れたか。夏ってちょっとなんだか和んだだけだい。どちらでもいい。そういえばさ、どこ行くの？ここら辺すん。もしかして気づくの遅すぎ。そう、何かあるに決まっているから会いに行ってくるの。 高魔感のあいつにね。そっか、気をつけるんだぞ。またね。 私には勝てないのよ。 ん？ ここって高魔館に入ったはずなのに似ているけど。そっか、多分だけど。はあ、この妙な場所もあいつの。人様に迷惑かけちゃうのは私を巻き込むな。 次は
素敵な出会いがあるかしら。あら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 、奇遇ね。それってこちらのセリフじゃない？どうしてここにいるわ。分かっているわ。きっとあなたのせいなのよ。何が？あらあら、知らって何なのよ。私、高魔官に呼ばれたの。呼ばれ？ええ。どうしてこの私が白状なさい。知らないから。そう。 早苗、この場所の正体わかる？いいえ、気づいたらこっちと、よからぬ呪法の類いだわ。そんなに怒らなくても。待ちなさい、白霊の巫女。質問があります。この人であり神でもある私がどうしてこのような巫女囚われているのか、あなたがご存知じゃないとは1ミリも思えないの。疑ってるの？いいえ、 これは確信です。分かっています。全部あなたが悪いって。なんで急に怒るのよ。なんなのよ、もう。危なくなってきたわね。危ない。当たりすぎましたね。出番を待ってたわ。 ここまで来た。愚か者よ。
I have no idea what is going on, but good job. I did not mean to waste that. わかっています。全部あなたが悪いって。無双封印。なんで急に怒るのよ。
まずもう。さすがにまずかったね。受け継がれてきた力を見なさい。グレイサーマタージ。同じ巫女として負けるのも少し尺に触りますので、だったらもっと実力見せてくれないと。的になる気はないのよね。常識にとらわれてはダメですよ。 終了。誤解してました。もっと強いこと。常識にとらわれてはダメですよ。そろそろ来るかな。覚悟しなさい。ちょっと。その態度嫌いじゃありません。経験値にはなったかな。まさか。 さっきいただいたお団子が持たれたり、どんだけ食べたのよ。こっちに撃ち落とされそうなだけよ。危なくなってきたわね。うわ、かませませんよ。先へ急がないと。これで決めるわ。無双封印。 実力です。先を急がないと。行くわ。パワーアップ。これで決めるわ。無双封印。展開終了。 覚醒の当たる次で夜。無双封印。最後の力を振り絞って。とか言いながら打ってくるんでしょ。いいわ。こちらも全力で行くから。かすりもしないわ。だが行くわ。絶対に納得できません。この私が負けるなんて。 あなたが相手だものね。で、ここには何をしに来たわけ？何か用があるそうで。ナイス。でもまだ聞いてません。それに呼ばれたのは私だけではないみたいよ。そっか。それにしてもさ、わけのわからないようなのによくここまで来たわね。 それに今日はとってもいい天気でしたし、道中の和菓子屋さんで買ったお団子の美味しかったことを満喫したのね。ええ、もう大事なことを。大事なこと？私たちどうやら出られないようです。この光魔鏡という空間の外に。何それ、 光魔鏡？あとは任せました。勝手なこと言って。でも、そうなる。ええ、そうなる。だって不穏、あなたの方ですしね。<笑>じゃあね。はい、気をつけてくださいね。白霊の巫女、光魔鏡の秘密は一つではありません。ここから出られないだけでは。キャッ、このことに気づくだなんて。さすがサナエさん。そんなんじゃ 私には勝てないんだよ。どうしたのかな。不思議と古い本の匂いがしない場所。音色が忙しくて掃除にまで手が回る。だとしたら、赤い霧といい、おかしな出来事の裏側にあいつと音色がいると考えて。まっ、いい初夏の主に会えたら。
静粛にしてくれないかしら。おはよう。え？あ、おはよう。昨夜なの？私は昨夜。そうなの。最近掃除に来てくれない。あら、例に気をつけて。ここそ。まるで。何よそれ。叩けばいろいろと出てくるでしょ。その罪作りな肉体で私の大切な友達を。はあ？自覚はないよね。あんたたちがおかしいのはいつも。一体どうしちゃったの？昨夜が掃除をサボってるなんてことはありえないし。ここにある本のすべてを私は知っている。常にそれは変わらないわ。けれど、不変はキーなの。ビッファード。あまりに変わらないことは、それ自体が異様なの。ビッチョンガス。何か知っているみたいね。あんたが知らないなんてありえないから。その直感的な洞察と明確な結論と意思を結びつける手法、嫌いではないわ。教えて、どういう意味？何が変わらないわけ？今はわからない。ただ運命は告げているの。時がただ静かに滴り落ちるかのように。私はあなた。やる気なんだ。最初からそのつもりでした。もちろんあの子たちより先にあなたを押し。善悪の正義が変わっていくのに、あなたは変わらないのね。私だって日々更新してるわよ。弾幕で実感しなさい。ここでは静止かな。通り道見つけた。行くわ。終了。展開。これで決めるわ。無双封印。集中しなきゃ。やる気が出て。展開。負けない。みなさまは、ジェリーフィッシュプリンセス。無双封印。あら、どうしたの？そんなに息を乱して。どうしたって、そっちの弾幕が原因なんだけど。いい勉強になったでしょ。はっ、こんなものね。
ここでは正式に油断したわ。新しい魔法の実験台になります。いい勉強になったでしょ。 Dead. この辺りが怪しいのよね。ゆっくりお茶で。持って。舞花走馬鏡。装備選択。 Did it just set you back? If you use continues, you can't save, I'm pretty sure. That's how most Touhou games are. I just wanted to try to put the accessories on because I don't see them on her. Maybe they'll be on in the game, I don't know. I see, I have played any. Hopefully. It's not like it's, like the chat read thing says you have played any, but I'm pretty sure it meant to say haven't, I don't know. Haven T. Oh, okay, you actually, okay, I got, what else did I get? The mustache, I'm probably not gonna have her wear that. Okay, no, that looks pretty funny. Okay then, I guess I can only wear one. Probably play like one more time and then I'll either get off or stream a different game. Let's see what the download shop has real quick. It's not gonna let me show you it though. A bunch of avatars for PS4, and then I bought the theme for the game.
始まり。Let's see what easy is like. Natashi ga iku shika nai wa ne. Sassa to katazukete ocha ni shimasho. Genkyou wa zettai are kana. Yukkuri ocha demo tte omotteta kedo.Holy crap, this is so much easier.伝わってくるけど、なんで虫なの？私には勝てないわよ。 Yeah, with this, with on easy, it actually feels a lot more manageable. Especially since I'm playing on like a big ass TV. 展開！余裕だな。準備完了。速やかに。
Looked very chaotic earlier. After this playthrough, I'm gonna try to see if I can beat Cyrano or whatever like her pronounced on hard. See if I can do that. Probably not, but I still wanna try. My fucking controller died, of fucking course. I forgot that it was low. Whatever. You all right? That sucks. どうしたの？不思議と古い本の匂いがしない場所だったのに。
突然の訪問ね。おはよう。善悪の正義が変わっていくのに、あなたは変わらないのね。私だって日々更新してるわよ。弾幕で実感しなさい。危なくなってきたわね。通り道見つけた。これで決めるわ。無双封印。 先を急がないと。どうしたの？そんなに一気に戻して。どうしたって、そっちの弾幕が原因なんだけど。勝てると思っているのは間違いない。そんな、いい加減消えて。ちょっと、そろそろおしまいにしなければね。 経験値にはなったかな。不可解ね。一体これはどういうこと？簡単なことでしょ。あんたは私に勝てないってこと。通り道見つけた。絶対行けそうね。うわっ。炎には抗えないわ。戦闘よりもキラー。このままだと 足を消されてしまうのよ。照りながら言わないでくれる？こっちも照れるから。無双封印。飛行物件の底が透けてるわね。恥をさらしたいんでしょ。弱点なら分かっているの。 そこが透けてるわね。前回ありませんね。かっこない。押し置きされてしまった。どういう意味なわけ、それ。誤解を生んじゃうと思うけど。このところとっても質問には答えてないし、それに別にしっとりすべすべに見えるけど。本は湿気を吸い取ってしまうから。だから痛みも肌を守ってくれるから。 豆知識を披露してくるんだ。照れなくてもいいでしょ。あ、そうそう。 もしかして。 ううん。 パチュリーならこの赤い霧の正体。そのことだけど。本当？買いかぶりね。すでに起きたこと。これからの運命は過去にあり。よくわからないな。そうね。いえ、きっと会うのでしょうね。そうなんだ。え、私が例の別れ星置きをされたのは一体何回目だ。
私の前をうろちょろするのはやめることね。あれ？どうしてかな？無のということは何か変なのが出て。Can I fucking save? Or do I like actually have to play this in one go? Eyes are getting tired from looking at that shit.I check for you. What? Alright, I'm gonna try, the first level on hard. Good luck. Yes, I'm going to do it. This is about to be stupid. You could eat what you want to do. What the hell?Holy shit, these are like the weakest enemies. Yeah, I am not playing this shit on hard. Alright, I'll end it there, so thanks. Damn.